ハマスという言葉、皆さんご存知でしょうか。非常事態宣言を出したのはもう1966年以来と言われていて、これは一線を超えたと。失業率は 40% 以上で、供給される水の 95% は汚染されていると。それがまあ現在のガザ地区と、イラン、イスラエル、そしてアラブ諸国、この三角関係っていうのがね、どう動いていくのか。こんにちは、カズです。越境 3.0 ということで、今日も始まりました越境 3.0 チャンネル、本日もどうぞよろしくお願いします。皆さんもまあいろいろニュースを見てご存知だと思うんですけれども、イスラエルとパレスチナ情勢が非常に緊迫化した状態になっています。もう本当に数年ぶり、どのぐらいぶりだろう、かなり久しぶりの大規模な軍事行動ということで、さまざまなニュースで出てきていますけれども、まずはちょっとこちらのニュースをご覧ください。イスラエル主要都市にロケット弾130発、ハマス空爆に報復ということで、ハマスという言葉、皆さんご存知でしょうか。ハマスというのはパレスチナ自治区のガザ地区を支配している反政府勢力ですね。国際社会で認められたパレスチナの政府というのは PLO、 パレスチナ解放機構、パレスチナ解放機構のアッバス議長を党首とするファタハなんですね。でファタハというのは実質パレスチナのヨルダン川西岸地区の方を支配していて、ガザ地区の方を支配できてないんですよね。でガザ地区とヨルダン川西岸地区、パレスチナというのは2つの地域に分けられているんですけども、そのガザ地区の方を支配しているのがこの今回のハマスという反政府勢力なんですね。でハマスというのは一応国際社会ではまあテロ組織として認定されていて、まあ、現在のところイランとかレバノンのヒズボラとかがまあハマスを支援しているんではないかと言われているんですね。今回のこのロケット弾130発に関しては、イスラエルはアイアンドームという迎撃システムを使って迎撃をしているんですけれども、その迎撃が追いつかないくらい非常に大量のロケット弾が打ち込まれたということで、イスラエルも死亡者が数名出るとかね、結構被害が出ているんですよ。イスラエルの主要都市、大都市のテルアビブを狙ってきたということで、テルアビブが非常事態宣言を出した。で夜中とかずっとサイレンが鳴りっぱなしで、イスラエル政府がパレスチナとの問題で非常事態宣言を出したのはもう1966年以来と言われていて、かなり大規模な攻撃を、まあ、ハマスはイスラエルに行ったわけですよね。イスラエルのネタニヤフ首相はハマスが主要都市テルアビブを狙ってきたことに関して、これは一線を越えたと。ハマスはこれまでにない大きな損害を被ることになるだろうと、まあ、発表しているわけですね。報復する気は満々なんですよね。まあ、その報復攻撃が今後非常にエスカレートしていくんじゃないかということで、国際社会で懸念されているという、そういうニュースなんですよね。イスラエルとパレスチナ、どういう背景があるのかというと、地中海東海岸地域のこのイスラエルという国の中に、黄色で塗られた部分、ヨルダン川西岸地区とガザ地区というアラブ系住民が住むパレスチナというところが用意されて、これが国として、まあ、国際社会で承認されているわけですね、一部の国で。ただ日本はね、承認してないんですよ。ヨーロッパも承認してなくて、多くの国でこのパレスチナ自治区が国として承認されているんだけど、まだまだ承認していない国も多くあると。だから日本のニュースだとパレスチナ自治区という言い方をするんですけれども、多くの国ではパレスチナ国ということで、反政府運動を起こしているのがハマスで、でそのハマスが今回イスラエルを攻撃してきたと。でそのハマスが支配しているのが東側エジプト国境の部分、ガザ地区ですね。ガザ地区というのは、まあ、高い塀で囲まれて世界最大の刑務所と、まあ、言われているぐらいで、まあ、イスラエルに干渉されている状態なんですよね。でガザ地区、これ、まあ、地図で見るとね、すごい小さいエリアだなという感じするんですけれども、大体ね、東京23区の6割程度で、ここに人口200万人程度が住んでいて、で人口増加率が半端ないんですね。で、まあ、なんでその人口増加率が高いかっていうと、まあ、出生率が高い、1人のお母さんが大体 4.7 人の子供を産むという、出生率 4.7、 いろんなインフラも足りないし、まあ、水とか食料とかそういったものも足りないってことで、生活するのがもう大変な状況にあるのがこのパレスチナのガザ地区なんですよね。失業率は 40% 以上で、供給される水の 95% は汚染されているということで、まあ、下水道とか排水溝なんかもね、きちんと機能していないという。でこのガザ地区というのが、まあ、拡大するとこういう感じで、まあ、エジプト国境、イスラエル国境に挟まれて、西側は地中海という感じなんですけど、まあ、地中海側はね、本当にこの遊泳禁止となるほどもう水が汚染されていると。で南側のエジプト国境もね、エジプトからまあパレスチナにいろいろと物を運んだり、人が出入りしたりできるようにっつって、なんかトンネルが掘られたらしいんだけど、そのトンネルも封鎖されたんですよね。基本的にここのガザ地区というところはもう本当に囲まれたまんまで、ここからまあ出ることができないという。これ広さがどのぐらいかというと、大阪に例えるとこんな感じ。大阪駅から関西国際空港までの大体この辺りのエリア、東京23区の6割程度の広さですね。でなんでこういうことが起きているのか、まずね、このパレスチナを国家承認している国というのがこの緑色で塗られた部分なんですよ。
この緑色で塗られた国々っていうのはパレスチナをパレスチナ国で、そして PLO パレスチナ解放機構の党首を大統領と呼んでいる国々なんですね。で、塗られてない部分、まあ日本とかヨーロッパ、アメリカ、オーストラリア、そのあたりの国々というのはパレスチナを国家承認していない、国家承認していないのでパレスチナ自治区という言い方をしていて、で PLO の議長と呼んでいるわけですね。大統領ではないんですよね。で、このなんでね、このイスラエルのこの狭いエリアの中にパレスチナっていうアラブ人の居住エリアが生まれたかというと、これいろいろあるんですよ。もうほんと古くから遡ると旧約聖書の出エジプト記まで遡ると言われてるんですけれども、もともとまあここに住んでいたユダヤ系の住民がエジプト文明の頃にエジプトに強制労働で生かされて、あまりにも過酷な労働で逃げてきて、そこに作った国がイスラエルだと、まあ、そういったお話もあるんですよね。もうそこまで遡っちゃうとあまりにも話が長くなりすぎちゃうので、ちょっと第一次世界大戦の頃に話戻りたいと思うんですけれども、そもそもねパレスチナ問題っていうのは第一次世界大戦中 の、 このイギリスの三枚舌外交、この頃に問題が起き始めてるわけ。イギリスはね第一次世界大戦を有利に進めたいと、この時オスマン帝国と戦っていたわけだけども、3つの協定を結ぶわけですね。で、これを三枚舌外交と呼ばれているんですけど、1915年フサイン・マクマホン協定、これはアラブ人の独立国家を作ろうと、まあ、いわゆる今でいうパレスチナですよね。パレスチナという場所を作ろうっていうんで、アラブ人の独立で、フサイン・マクマホン協定をアラブ人と契約を結んで協力してもらうんですよね。で、1916年サイクス・ピコ協定、翌年イギリス・フランス・ロシアで第一次世界大戦が終わった後にこのパレスチナという土地を分割していきましょうということで協定を結ぶのがサイクス・ピコ協定で、そしてその翌年1917年バルフォア宣言、イギリスが戦費をロスチャイルド教に求めていったわけですよ。で、ロスチャイルド教にお金を出してもらう代わりにこのユダヤの国を作りましょうと、で、これでバルフォア宣言、3つの協定を違う相手と、まあ、結んでパレスチナというエリアの分割協議案というのを考えてたわけですよね。これで、まあ、第一次世界大戦で勝利を収めるわけです。まあ、イギリスがこのパレスチナという土地を統治していくんですけれども、ここにユダヤ人もアラブ人も集まってしまったもんで、私たちの国ができたっていうんで集まってくるわけですよ。で、集まって、で、そこでやっぱり違う民族同士がその同じエリアに住んでるっていうことでものすごく揉めるんですよね。いろんなもう問題が起きて、で、イギリスが抑えきれないから国連さん何とかしてくださいっつって国連に丸投げしちゃうわけです。で、国連に丸投げして、国連が出したのが1947年の国連のパレスチナ分割決議案で、パレスチナの 56.5% の土地をユダヤ国家にしましょうと、 43.5% の土地をアラブ国家にしましょうと、この黄色で塗られた部分が今のガザ地区とヨルダン川西岸地区の原型になってるんですよね。それよりももうちょっと大きいエリアだったんですよ。で、このエルサレムというのは、まあ、ユダヤ教もイスラム教も関連している、まあ、非常に重要な聖地であるので、ここは分割ができないから、ここはじゃあ国連が国際管理をしましょうということで、パレスチナ分割決議案っていうのが一旦出るんですよね。で、出るんだけど、いや、ここに住んでるのは 30% のユダヤ人と 70% のアラブ人であると、 30% の人間しか住んでいないユダヤ人に対して半分以上 56.5% の土地を渡すことはできないということで、イスラエルに対して周りのアラブ諸国が戦争を仕掛けていくのが1947年の11月第一次中東戦争なんですね。まあ、戦争になるんですけれども、イスラエルが勝つんですよ。イラク、シリア、ヨルダン、エジプトとかいろんなね周りのアラブの国々に攻め込まれるんだけど、イスラエルというのは、まあ、イギリス、アメリカからバックアップされ、武器やお金を調達できたということで、まあ、イスラエルが5カ国を相手に勝つわけですね。で、それでイスラエルが勝ったということで、1949年の2月、エジプトとイスラエル停戦協定を結んで、イスラエルがパレスチナの今度 80% の土地を抑えることになると。で、残り 20% のヨルダン川西岸地区はヨルダンが占領で、ガザ地区がエジプト領となって、パレスチナ難民が、そこに押しかけた。もともとここから、外に逃げ出していたアラブ人、パレスチナに住んでいたアラブ人が自分たちの国ができたということで、ヨルダン川西岸地区とガザ地区にパレスチナ難民が押しかけて、で、今に至るということなんですね。だからもともとここに住んでいたアラブ人たちが追い出されて、で、戦争が起きて、戦争が終わった後戻ってきたと。それがまあ現在のガザ地区となっているわけですね。で、ガザ地区とヨルダン川西岸地区、2つ合わせてそのパレスチナ国、あるいはパレスチナ自治区と呼ばれているんですけど、まあ、そこを抑えているのが、まあ、国際社会で認められた組織というのがパレスチナ解放機構 PLO なんですね。対抗している反政府勢力っていうのがハマスということなんです。ハマスはイランからも支援を受けてますし、ハマスのイスラエルに対する攻撃というのはイランからイスラエルへの攻撃と言ってもいいんじゃないかなと。まあ、先日ねサウジアラビアに歩み寄ったイランですけれども、この今後イランとイスラエルで、そして中東湾岸諸国とのこの三角関係っていうんですか、イラン、イスラエル、そしてアラブ諸国、
この三角関係っていうのがねどう動いていくのか。三角関係ってね、まあ、人間関係でもちょっと複雑な、なかなか複雑な関係になりがちですけれども、そういった関係が起きているのがこの中東情勢ということで、イスラエルはね軍事力もテクノロジーもありますし、イスラエルが周りの、まあ、アラブ諸国やイランとかとどのような歩み寄りをしていくのかというのが非常に大きな焦点になってくるんじゃないかなと思いますよね。まあ、イスラエルはハマスに対してもうやる気満々ですから、ハマスが弱体化するまでねイスラエルはやるんではないかなと思うんですけれども、ちょっと緊迫するパレスチナ情勢、引き続きニュースを追ってみたいと思います。また新しい情報が入りましたらこちらで配信していきたいと思います。越境 3.0 チャンネルではこういった世界の情報をお届けしております。毎日夜8時に更新しています。世界の情報をもっと知りたいなと思ったらぜひチャンネル登録いただけると嬉しいです。本日も最後までご覧いただいてありがとうございました。せーの、 Here we go!